お願いいたします。一刻も早く南の地。ごめんなさい。役目を果たせたと思ったら気が抜けて足に力が入らないのです。勇者様、私を連れて帰ってくださいますのね。そんなひどい。勇者様、私を連れて帰ってくださいますのね。そんなひどい。勇者様、嬉しゅうございます。